少女時代のユナ、少女時代がジャカルタでのファンミーティングの日程変更を発表した。以前は3月29日に開催される予定でしたが、2024年3月3日日に変更されました。この情報は金曜日19日に公式 INS ティアグラムアカウントアットマークリミオーナオグキシアエルによって直接共有されました。ユナのアジアファンミーティングツアーの最終目的地としてジャカルタが新たな日程で更新されたようだ。ユナの所属事務所はファンに対しプロモーターからの直接通知を待つよう呼びかけた。ようなファンミーティング TOURYOO ナイトインジャカルタの日程と場所が変更になりました。ショーに関する詳細情報は地元プロモーターを通じて発表される予定だとインスタグラムへの投稿で述べた。それから間もなくユナのファンミーティングを担当するプロモーターが最新情報を提供した。プロモーターである BSTIE エンタールタインミー MT はジャカルタでのユナのファンミーティングのスケジュールが実際に変更されたと発表した。3月29日に予定されていたイベントの日付が3月3日の 15.00JKT 時間に変更されたことに注意してください。詳細はすべての公式ページで近々発表されるのを楽しみにしていてください。 BSTIE エンタータインミー MT は通知の中でこう述べた。 BSTIE エンタータインミー MT はファンミーティングの開催場所も伝えた。正確に言うとジャカルタのビーチシティ国際スタジアムアンチョールです。チケット販売情報についてBSTIE エンタールタインミー NT は近日中に発売することを認めた。この日程変更に対してユナのファンも様々な反応を示した。しかし彼らのほとんどは抗議したようだった。ファンミーティングが日曜日に開催されることとは別に選ばれた場所も予想通りではなかったと考えられる。